ご視聴いただきありがとうございます。視聴者の皆様に、お願いがあります。現在、当チャンネルでは、名列車で行こう、京成電鉄関連の動画、のみしか投稿しておらず、一部の方にしか楽しめないと思うので、チャンネル登録が5000人突破したら新たに、鉄道旅、鉄道模型チャンネルの開設、を行いたいと思います。チャンネル活性化及び動画量収益取得のためにも、ぜひチャンネル登録をお願いします。また、コメント欄についてですが、皆様から送られてくるコメントは、原則、既読感覚で、ハートマークか高評価をさせてもらう場合があります。ちなみに、当チャンネルは1週間に1回ほどの投稿なので、最新の動画が見たい方は、チャンネル登録ボタン横の通知ベルも同時に押していただくと良いかもしれませんので、よろしくお願いします。それでは、長ったらしいお知らせはこれまでになります。では本編に移りたいと思います。